うん。さっき俺たちはこの上から見てたんだね。あ、でもこっちの窓からさ、綺麗だな。いやいや、いや、人通りが多いんで、ちょっと。全然空いたし。開いた？鍵かかってないですよ。来年、じゃあ来年の来年の書籍が。あ、これホテルの駐車場だったんだ。まあ、石の壁ですからね。